最近気温が下がり毛布に包まれるのが幸せな日々ですよね。実は最近毛布で思い出した強烈なエピソードがあります。毛布に包まったまま出かけてしまった友人の話です。冬の夜中にどうしてもコンビニに行きたかった友人は毛布を頭からかけくるまったまま家を出たそうです。そのままコンビニに行き普通に帰宅したそうですが、変化があったのは次の日の夜。マンションのポストにチラシが入っており、そこには夜中に毛布をかぶった不審者が付近に出没したようなので注意するようにという文言が。主人はそんなつもりじゃなかったのにと言っていましたが、いやそれはしょうがないでしょうと周囲に突っ込まれていました。皆さんは自分の意図しないことが違った解釈で理解されてそのままになってしまったことはありますか？これはすごいエピソードですね。そりゃそうやろ。俺はそれに近い人知ってるけどね、一人。あ、ほんと？うん、頭から毛布をかぶって部屋中を移動してた。それはいいだろ。部屋中はいいでしょ。不審者。ずっとこの完全なる不審者。チラシ入れようかと思ったうちに。いやいや。なんかありますか？自分の意図しないことが違って解釈されてしまったこと。まあでも何かしらあるよな。結構あるよ。で言い出せないんでそのままにすることは結構あるね。そうだよね、うん、山ちゃんありそうだ。よくあるじゃん。何回か見た気がするもんな。なんか、うん、みたいな。まあいいやそれでみたいな。それの反応があるよね。あ、今多分伝わってなかったのリアクションがあるよね。あるあるある。まあでもなんかさ、こうそんなに熱量なかったんだけどなみたいな感じでさ、これ俺好きなんだよみたいな言ったら結構好きだと思われてさ、すごい質問されたりしてさ、うん、そこまで知らないんだけどみたいな時あるよ。はいはいはい。前なんか就活でグルディスみたいのがある就活で、うん、アイスブレイクタイムみたいなのがあったのよ、うん、でその時になんか喋って趣味なんですかみたいな感じで、もう無難な感じで、あー映画ですかねみたいな、結構映画館とか行って見たりしますねって言ったら、なんかその人がめっちゃ好きだったっぽくて、あそこの映画館いいですよねみたいな、もう全然わけのわからんなんか映画館と思って、知らないっすねみたいな感じになって、あーみたいな感じになった。こいつ全然知らねえじゃんみたいな。向こうは喜んでね。そうそうそう、え、知ってるやつ来たと思ってね。そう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 。